この動画を見てるみんなにお知らせがあります。うんこがペットになりました。大切なことなんでもう一回言います。うんこがペットになりました。どうもこんにちは、タコボンドのうんこです。いや違う違う、タコボンドのうんことか言うな。これ僕のうんこじゃないからね。その辺のうんこだから。もうなんで顔ついてんの。顔のついてるうんこはみんな好きだから、だから顔つけたんだ。あ、そうだったんだね。てかちょっとマリオに出てくるクリボーに似てるね。あ、それよく言われるんだよね。でも僕はうんこだから間違いないでね。あ、そうだね。じゃあ間違いないようにするよ、うんこ。じゃあまずはね、うんこって汚いからね、石鹸で綺麗にしましょう。じゃあ行くよ。よいしょー。これ綺麗になるの？ちょっとでも明るいうんこになったよ。おー。で、シャワーに流すと？え、もしかして？綺麗なうんこになるの？あ、綺麗なうんこってどういうこと？うわー、でも、さっきと比べたらめっちゃ綺麗になってない？綺麗にしてくれてありがとう。タコボード大好き。いや、うんこに好きとか言われたくないな。いや、でも僕も好きだよ。じゃあ次はね、じゃあここで、ちょっといろんな食べ物も買っていこう。リンゴ、バナナ、ブドウ。よし。じゃあまずはリンゴ、おお！口が意外とリアル。食べれるかな？食べた！リンゴ、おいぴー！あ、よかったよかった。美味しかったんだね。じゃあバナナ。もっとちょうだい！最後のブドウ、味わって食べてね。どう？果物ってこんな美味しかったんですね。なんかうんこしたくなってきた。いや、うんこがうんこしたくなるってどういうことだよ。よし、まあ、とりあえずね、うんこは置いといて。じゃあ次はね、寝かせてみようかな。それじゃあおやすみ。おやすみ。そろそろ起こしてみよう。おはようございます。いや、めっちゃ元気だな。朝起きたばっかのにめっちゃ元気だった。そじゃ、朝ごはんも食べさせてあげたいところだけど、コインが1しか持ってないんだよね。じゃ、ちょっとミニゲームやってコインを稼いでいこう。さ、このミニゲームはどんな感じなんだろう。おお、あ、これか。土管を避けてくゲーね。完全になんかクリボーを操作してるみたいだな。あー、ちょっと当たっちゃったか。え、でもこれで、たったの2コインだけ？え、待って。今回、コイン、稼ぐのめっちゃ大変かもしんない。いや、頑張ってくよ。でもなんか、うんこ操作してるから、笑っちゃいそうだな。よいしょ、あー、6。もっと頑張れよ、タコボンド。頭にうんこ乗っけるぞ。じゃ、もう一つのミニゲームやっていきましょう。え、これどういうゲームだ？あ、今度は、おっと。上に上がってく感じなのか。左右に操作しながら、おっと、むずいな。もう一回。左右よ、おお。急に上がるね。いいよ。ま、とにかく、うんこを天に上げればいいんだね。いや、どういうことだ、それ。もう、うんこだけど、宇宙目指していこう。いいよ、いいよ。いや、めっちゃ飛ぶね。おお。さらに雲を越えた。まずは、あらゆる雲を越えていこう。50メートル超えました。よし。100メートル飛ぶうんこ。あー、ちょ、ここでやれちゃったか。100メートル飛ぶうんこ見てみたかったな。みんな、チャンネル登録、高評価、よろぴくね。まあ、なんだかんだ、47コイン稼いできたんで、ちょっといろんな他の食べ物も買っていこうかな。ハンバーガー。これタコスかな？よし。じゃあ、あとチキン買おう。ピザも買いたかったけど、ちょっと高いな。じゃあ、まずはハンバーガー。これめっちゃ詰まってるね、いろんなのが。おお。満腹ゲージめっちゃ上がった。さあ、タコ。タコってなってるけど、名前が。さあ、食べるんだ。あ、美味しい？あ、これもうお腹いっぱいになったね。え、でもこれチキンあげるとどうなるかな？さあ食べるんだ。
おいびー、いろんな食べ物食べさせてくれてありがとうございます。いや、メンタバ大丈夫？うんこ。いや、でも今回も気になるのが、この緑の薬だよね。コイン貯めるために、ミニゲームをやりまくろうと思います。よいしょー、ギリギリー、いいよー。いや、うんこの使い方、うまくなりたいなー。よし、まず目標は、30、いくぞー。よいしょー、いいよいよ。ちょっと簡単な、感じで来てほしいなー。あ、慣れてきたんじゃない ?30 超えました。うんこの使い方も上手くなってきたね。おっしゃ、極めてくよ、うんこ。いや、どういうことだ、それ。あ、うんこ当たっちゃった。そう、じゃあ今度はね、こっちのうんこも極めていきましょう。天に昇るうんこ。そういうのを見たかったんだよね。よっしゃ、このゲームも、うんこの使い方、上手くなろうと思います。いや、いいね。もう軽々30メートル超えました。目標100メートル。行きましょう。100メートル超えました。よくやったぞ、うんこ。うごー。いや、なんだかんだ1045コイン貯めてきました。じゃあ、買おうかな。この緑の毒。毒って言っちゃった。毒じゃないよね。何かが起こるはず。じゃ、まずピザあげようかな。まずはこれを。ほい。いや、頭に乗っけちゃった。あ、ピザ美味しい。もっとちょうだい、もっとちょうだい、もっとちょうだい。もうしょうがないな。じゃ、これあげるよ。はい、よいしょと。うんこ？うこー！バラバラになって砕けた。え、なになに？後ろの方がめっちゃ動き出してんだけど。うんこをやってしまったからか。付け直したら復活してるはず。そう、ゲーム付け直して。あれ、うんこ。目が赤くなってるね。うんこじゃない。俺の名前はうんちだ。いや、同じ同じ。うんこもうんちも同じだよ、意味は。うんちって呼んでよ。ねえねえ、うんちって呼んで呼んで。いや、もうしょうがないな。これからうんちって呼ぶよ。やったやったー、嬉しいわー。そう、ちなみに、この状態で、さらに綺麗になるのかな？目は？目赤いけど、目を白くしたい。よし、シャワーで流して。いや、ダメだ。目の赤さは治らないのか。え、ちょっとこれ直していきたいよね、この状態を。え、もしかして寝たら、治るんじゃない？じゃあ、起こしてみよう。おはようございます。いや、相変わらず元気だな。いや、でもこの状態を治すには、やっぱ新しい薬とか、あれでも、新しいのは出てきてないね。え、じゃあもう一回毒を飲ませれば、治るかな。もうちょっとじゃあコイン貯めよう。さあ、うんこゲーやってきたいと思います。さあ、もうなんだかんだこれもね、やり込んだから、だいぶ上手くなってきてんじゃない？これがタコモノのうんこの使い方。めっちゃ上手くなってきてんね。よし、また頑張って1000コイン貯めてきたんでね。じゃ、もう一回毒あげてみよう。さ、これで治るかな。じゃあ行くよ。よいしょ。また僕は、うんこをやってしまいました。いや、でも、ゲームを付け直せば、元に戻ってるはず。さ、これでどうなったかな？あれ？変わってない。元にも戻ってないね。え、じゃあ待って。これ元に戻す方法あるのかな？新しいアイテムとか出てきてないよね。え、じゃあなんだ？今回もしかして、元に戻す方法ないのかな？そうだよ。元に戻す方法なんかないよ。僕はうんこからうんちに進化したからね。いや、なんだ、もう元に戻す方法ないのか。まあいいや。もうこの状態でも普通に可愛いペットだからね。もうこれでいいや。ということで、うんこをペットにするゲームでした。それではみんな、じゃあね。どうもうんちでした。それではみんな、じゃあね。